皆さんおはようございます、デボクボです。いやー、びっくりするニュースが朝から入ってきまして、もうみんな多分野球界だけじゃなくて世の中はもうひっくり返るようなニュースですけども、まあ大谷選手の通訳の一平さんですね、皆さん本当によくご存知の一平さんが、まあなんかベッティングしてですね、まあ賭博っていうことに関与して、まあ、合法の州もあるみたいなんですけど、まあ、今回はちょっとその疑惑が出てしまったっていうことでドジャースを解雇されたっていうふうな話が入ってきたんですけど、まあその水原一平さんっていうことよりもやっぱ野球界のこの歴史において、まあ水原一平さんは野球賭博には関与はしてないっていうことはもう報道通りでいいと思うので、ちょっと皆さんにお伝えっていうかね、まあ、皆さんのご理解いただきたいというか、野球に関しての賭博のベッティングは、まあ賭博というベッティングはねしてないっていうような情報が入ってきてるんで、まあ一つお伝えしておかなきゃいけないのかなと思うんですけど、まあ野球界っていうのはものすごい野球賭博というものに関してはもう昔からね、もうほんと辛くて、みんなで悲しんで、そして苦しんだっていう歴史がこのあるんですね。日本の場合も古い方ご存知なんですけど、黒い霧事件っていう、もう事件って言われることが起きてしまって、そして、永久追放という、もう言葉聞くだけでもゾッとするような言葉ですよね、やっぱり永久追放っていうことで、ね、なる。そしてメジャーリーグでもやっぱ事件があって、ホワイトソックスをブラックソックスなんていうようなことを言われてしまうようなね、本当にこう賭博というものに関してはものすごいシビアななんですね。で、やっぱりじゃあ野球賭博っていうものに関与してっていうものに関して、その野球っていうのは皆さん他のスポーツも僕もまあ見たりとか多少携わったりとか、まあ高校までだけでいろんなスポーツやってみたりしましたけど、まあ野球というものは僕はプロとしてやってきて、野球って怖いのは非常にこう点をわざと与えるっちゃ与えやすいっていう、まあそのピッチャーですよね。まあピッチャーはわざとフォアボールを投げる、ボールを投げる、そしてその牽制でボートを放るで、ワンバン放ってランナー三塁に行くで、ノーアウトランナー三塁になったら普通に外野フライとかツーアウトまで打ってもらう形で点を取れなかった、またボートを放れば行ってあげれちゃうっていう、本当恐ろしいですよね。それでもそういうこともできやすいといえばできやすい、ので本当にシビアにみんなもうね、一番野球選手たちが気にして気をつけて本当怖がるっていうのはもう野球賭博なんですよね。アメリカではベッティングっていう言葉を使うみたいですけども、本当に、恐ろしいことが生まれるっていう、それによって、いろんなことのお金が大きく動いてしまうっていうことですよね。だからとにかくこの野球賭博に関してっていうものは、非常に野球はやろうと思えば点を与えやすいっていう、一人でそれがいうことができてしまうんで、これはもう厳しくやっていかないとということで、もう何にも苦しんだことの先輩方も見てきました。まあ聞いてる伝聞なんで、もう話はもっと大きくなって我々には伝わってきて、だからこそ絶対ダメだぞっていうのはもう、僕らがプロ入った時から、今のようにまあいろんなことをこうまあ教育をしてくる時期、我々はもう本当これはお前らって個人的にボーンやられて何してんだみたいなことをね、言われた時代とまた全然変わってきてますし、非常にこうシステム化されてて、新人を育てるという、選手を育てるにおいても、もうシステム化されてます。だからこう、それに乗っ取っていくっていう、ゲーム数はこう使いましょうとか、このバッターにはこういうサインは出さないようにしましょう。で、生活態度は交差しましょうっていう、ことがね、明確に今のところこうなってきつつある中で、もう一番やっぱり言うのはもう野球賭博には絶対関与していけませんっていう。ですから、まあその、裏の社会の人たちとの付き合いも絶対ダメですよっていうようなことの教育をまず受けるのは、やっぱ野球賭博にならないようにっていうことですよね。で、それで言うと野球賭博に関与してしまうということになるとですね、それは永久追放でも仕方ないっていうことになるんですよね。
まあ、また途中でも言わせてもらいますけど、今のところに本当にあの一平さんという通訳の方が野球賭博というものではなく違うスポーツにベッティングしてしまったっていう報道を僕はもう信じたいですし、野球に携わっている人間がやっぱり野球賭博に関与するってこんなにね恐ろしいことは本当に考えられないことなんですね。だからこれを見てくれてる、まあ、今日なんか野球界のですね、まあ、若い選手ですよね、プロに入っていろんな方々とお付き合いってもちろん高校生上がり子なんか特にまだまだ赤ちゃんのようなプロの中で赤ちゃんのような子たちがいろんな人たち先輩連れられていろんな方と出会っていくって素晴らしい出会いっていうものがたくさんあるんだけれども、その中には例えばギャンブル好きな人もいるでしょうし、もう酒好きな人もいるでしょうし、お酒好きの人って僕らでもそうだけど時間が長くなったりとかっていうのを、ね、やっぱりいかに断ってしていくかって大事なんですよね。まあ高橋義彦さんは言ってましたけども、その新しい選手潰すの簡単だよって、飯誘っちゃえばいいんだって、そいつが練習する時間を奪ってしまえばご飯連れてって、飲ましてしまえばその練習する時間を奪うっていうことにおいては本当に、それがね、いやー今すごい地震がありましたね。あのビデオが途中切れるぐらい揺れて携帯バーン倒れるぐらいの揺れでしたけど、皆さん大丈夫でしょうか。いや本当にまあ、途中になりましたけど、そういうこう若い子たちがいろんな付き合いの中でお金も手に入ってくるっていう、もちろん大谷選手のようなその何百億っていうお金じゃなくても、もうやっぱり今まで高校生だった子が給料取って50万だ60万だってもらえば、やっぱりお金が何十万って手に入れば自分で好きなように使えるって、お金がね大きくなればなるほどいろんなものを買いやすくなったり、いろんなやりやすくなる中において、やっぱいかに自分を正していくか律していくかっていうことをしてほしいなと思って今動画を上げてるんですけども、まあ いろんなねキャンプの時にヤクルトの選手だ、いろんな若手の選手たちとかって見てて、僕なんで見てるって言ったら、まあ見てますなんて言ってくる子がいたんでね、ちょっとまあこの動画を上げてるんですけども、ぜひ若い選手ね、もう絶対にも賭博というの、野球賭博というもの、まあ、そしてもう日本の中ではもうね、そういう何か物事に対して勝負事でかけるってことはもう絶対やっちゃダメなわけですから、もちろん麻雀もそうですし、トランプでもそうですし、そういうものは違法ですよって言ってるのをね、絶対手を出さないように、ふざけて友達がちょっとかけようよってのもこれやっちゃダメですから、10円でなんか捕まった人もいるみたいなことを聞いたことありますからね、もう絶対にその若いうちに、どんな人にそうどう誘われても、例えばゴルフでちょっとかけようって、これもダメです。僕プロゴルフやってますけど、やっぱりねご飯代かけるってのも今もちろん当然しませんしね、ぜひ、いろんなものに気をつける中でもう賭博かけ事っていうものをね、これは絶対に選手たちやめてください。人の振り見て我が振り直せっていうに多く言われて、言わなきゃいけないその一平さんの今後もね、非常に、大変な人生を送ってるようになってしまいますよね。このまま疑惑のままでも野球界ってのは許せない、賭博に関して許さないということで、こういう解雇っていうものになる時代ですとか、まあ時代というかもう昔からですね、もっともっと厳しくなってる時代ですから、ぜひ選手の皆さん、絶対やめてください、賭博というものでね、自分の人生棒に振る自分だけならいいけど、俺も散々いろんなことやらかしたけども、やっぱり身内ですよね、自分以外のみんなも、みんな身内にも本当に苦労をかける、なんなら自分以上に身内の方が苦労するって辛い思いをするってことになりますんでね、絶対に賭博手出さない、そして野球賭博というものはね、本当に日米、どこの国もですよね、非常に敏感に厳しいものですから、今回のことでね、我々日本人のその NPB の選手たち、もし何かにこうちょっとでもかけることにこう何かかけたくなっちゃった、絶対やらないような自分を正して、俺も含めね、みんなでいい野球界にしていきましょう、賭博だけは絶対ダメだということがね伝えたくて、その水原一平さんという大谷選手の通訳でっていうことでね、この話をさせてもらった、本当に一平さんね、申し訳ないんだけれども、我々野球人がもう一度襟を正す時がまた来たんだなということで、ぜひ選手の皆さん、多分何度も言いますけども、賭博というものは、野球賭博というものは絶対に許されないということをね、もう一度肝に銘じて、生活していきましょう。絶対ダメです。以上です。ありがとうございました。